山内明です。今日はね、さっきちょうどトレーニングが終わってね、今帰ってきたところです。超疲れた。今日はね、胸トレだったんだよね。ということで帰ってきたんでね、まずはちょっとプロテインこれね、審査のね、いちご味めちゃくちゃうまいんだよ。イチゴシェイクの味でね。今日はね、今日この動画が上がるのが多分ね、8日のね、夕方ぐらいだと思うんだけど、このね、エナジーのこのパーカー、これとここにね、ロゴが入ってるパーカーがすごいね、人気というか、なんか再販してくださいみたいな声がすごく多くて、プラスビッグロゴ T シャツのエナジーのゴリラがここにいるビッグロゴのブラックの T シャツと、このパーカー、ブルーとグレーとブラックの3色の4種類をね、まあ、8日の10時から再販の受付をやります。で、締め切りがね、結構早いんだよな。10日だったかな、確か。締め切りが10日だった気がする。予約の受付期間が12月8日の10時から、もう今始まってるよね。今まだ予約期間中なんで、で、12月の10日18時までに購入してもらえれば買うことができるんで、ぜひ皆さんお買い求めください。めちゃくちゃかっこいいからね。めちゃくちゃかっこいい。俺はね、すごい気に入ってる。俺でこれ 2XL ぐらい、っていう感じです。購入サイトはね、一応概要欄に貼っとくんで、もしよければ見てください。で、今日はね、帰りにスーパーに行ったら、すごいね、でっかい焼き芋が売ってあったの。プラス俺ね、せんべい好きで、結構ここに用意してんだけど、なんか食感もあるし、食べてる感もあるし、で、脂質がほぼないじゃん。だからね、超好き。見てこれ、でかくない？見て、うまそう。まあ早速ね、食べていこうと思います。いただきます。そう、だからスーパーに行ったらクソでかいさつまいもが売ってたんでね、今日はさつまいも食べながら、せんべいをつまみながらっていう動画になります。うまっ。すごいさ、芋の蜜がすごくて、なんていうの、すごいしっとりしてる焼き芋あるでしょ。もうねっとりしてるっていうか、まあ俺の言い方だと、もうベチャベチャしてるみたいな。俺あれちょっとね、嫌なの。甘いけど俺あれは嫌で、ちゃんとホクホクしてるやつわかる。さ、ドロッとしてない、もう汁がめちゃくちゃ出てるやつは俺嫌で、ちゃんとなんだろうな、水分が持ってかれるぐらいの芋がいいの。うん、これちょうどいい。めっちゃうまいよこれ。めちゃくちゃうまいよ。焼き芋はクリーンでしょ。なかなかヘルシーな方じゃない。焼き芋好きなトレーニーって多いよね、絶対。なんか減量中にみんな芋食ってるもんね。俺あんまりね、
減量中とか芋食わないんだよな。でもなんか減量中に食べる芋ってのは本当にで、うまいというか甘みがすごいじゃん。だからスイーツだよね。うん、うまい。でね、今日買ってきたせんべいがさ、この売り上げナンバーワン新潟仕込みってやつと、これ売り上げナンバーワン新潟に同じじゃん。2つとも売り上げナンバーワンなの。これ塩と醤油だ。塩と醤油。いやこれね、本当にうまいね。あともう一個がこのカルシウムせんべい。これね、俺ね、なんか素朴な味、素朴な味っていうか、なんだろう、別になんか特別すごいうまいわけじゃないんだけど、素朴な感じが好きなの。これうまい。うまいよっていうか、今日まあただね、エナジーのね再販を告知したかっただけの動画なんだけど、せっかくだからさ、今日せんべい買ってきてたからさ、せんべい食べようかなと思って、なんかこんな感じ。これ醤油か。うん、なんかおこげっぽい。これが塩かな。ね、あんまり違いが分かんない。まあでも塩の方がね焦げてる感じがしないんだよね。これ。俺塩の方が好きかもしれない。これうまいんじゃない。うん。いや、待って、これね、塩の方がうまい理由分かった。塩の方はね、100g に脂質が11入ってるの。ちょっとねカロリー高いんだ。でその醤油の方は 100g にね脂質がね2しか入ってない。食べるんだったら、醤油の方を食べた方がいいよ。醤油やっぱねうまかった。塩はねちょっとねちょっとなんかね脂っぽい感じしたんだよな。じゃあこのさ、カルシウムせんべい、これはね一袋に3枚入ってるんだけど、一袋あたり脂質はね 0.05 しか入ってない。優秀じゃない？ 0.05。 うん、これがうまいのよ。これがうん、うまっ。まあ、ASMR 的な感じだよね、これはね。たださ、俺がせんべい食べてるだけの動画なんだけど、音をね、
楽しんでもらえればいいかなと思うんだけど、俺の ASMR ってさ、あんまり人気がないのよ。俺の ASMR ってなんかね、あんまり咀嚼音がさ好きじゃない人もやっぱりいるじゃん。俺はもうすごいフェチなんだけど、そう、あんまりね評判良くないの。やっぱね、塩の方がうまい。塩の方が全然うまい。どうだ、醤油ね、醤油2枚。うまいけど今日の動画マジでせんべい食うだけだから、3枚は入んねえな。ちょっとね、ここが疲れてきた。この何、こめかみっていうの、ここがすげえ疲れてきた。こんなせんべいばっか食ってたら、うん、ごちそうさまでした。ちょっとね、せんべいの残りは後でゆっくり食べようかなと思います。うん、後でっていうか今日、明日、明後日ぐらいでね。ということでね、エナジーのこのアパレルね、パーカーとかの購入サイトは下の概要欄に貼っておくんで、まあ、もしよければね、チェックしてください。じゃあね。